野獣。当たり前だ。どうなった？奴の内部に侵入した。本体はどこだ？ゼウスが因果要請と融合している以上、奴はマントラの制御中枢にいるに違いない。そして、そこにはミスラ様。ミスラがここにいるのか？そうだ。中枢へ向かうぞ。するロシン破壊すればデウスへのエネルギーの供給は止まる。どうするアスラ。デウス出生点の力の源は人が楽しい。1万2000年の間オーバーと奪い合う手になる。さあこの人間を撤去。長丁その魂へのブラックマンステラを放ち、ローマの根源からトリトラを倒す。それが大回転だ。そう、俺はミスラを奪い返すだけだ。行くぞ。
愚かな者どもよ。真に戦うべき敵は人類を滅ぼそうとする星の意志だとなぜ理解する。分かっている、分かっているとも。だが俺は自らの心に従う。我は全人類の未来を背負いて神になりし者。我に歯向かうは大義への反逆。世界を危うくする汝ら、ここにて滅ぶべし。正す。
済む。知れたこと、世界を救うまでよ。黙れ。世界の苦しみを知るがゆえ泣いてよ。我が世界を解き放てば、すべての泣き声は収まろう。それまでずっと泣いていろというのか。
己の思うままに全てを砕くか。だがそれで世界が救えるか。第にして無変だからどうした。待てアスラ、ミスラ様のそばにいてやれ。俺には似合わん。バカ者が。アスラよ、なぜ我は敗れた。わからん。なるほど、貴様にもわからんか。ならば致し方なし。ミスラ様、ミスラ様。おじさま。ミスラ様、私にはおじさまなどと呼ばれる資格はありません。もういいんです。ミスラ様、お父様はそこに。あなたを助けるために戦ったのです。しかしやるべきことがまだ残っております。では我らはこれより最後の戦いに赴きます。行くぞ。ああ。アオニサイドめめ、何時らに世界を背負う覚悟はあるか。怒りに捧げる覚悟はあるか。
根源にした星の意志、ブリトラ。12000年以上前に現れた、それをはるかに凌駕する巨体アスラよ、その怒りで世界をねじ伏せろ。母なる星を越えてゆけ。